僕お金持ちなんですよ でこういうこと言うとまた自慢してるみたいなのに言われると思うんですけど、なんでこんなことをよく言うのか一応説明しておくと、僕はまあお金持ってるわけじゃないですか。で、そういう特にまあ23歳でそんなお金持ってる人ってのは世の中にそんなにたくさんいないので、そういう人が喋ることには希少価値があるから、で、希少価値があるものを YouTube に出せば多くの人が見てくれるだろうと思って、価値のあるものを皆さんに届けたいというそのサービス精神の結果、まあそれはお金儲けのためなんですけど、サービス精神の結果、まあこういう発言をせざるを得ないということになってるわけですね。その点はご理解いただいた上でですね、皆さんに、お金持ちになってもお金を手に入れても買えないものについて紹介します。何だと思います？なんか一生ものの友情とかね、真実の愛とか、なんかそういうのは買えないんじゃないかと。まあまあ、そういうのは買えないかもしれないんですけど、まあちょっとね、それはもうなんていうの、あまりにも一般的すぎる考え方だと思うので、まあそれはね、置いといた方がいいと。まあそれはなんていうの、お金で買えないというよりも、お金で買うものではないので、別にお金持ちの人もね、その金でなんか真実の愛とか、生涯にわたって誇れる友人とかを買おうということはね、多分考えてないと思いますよ。別にそのために金稼いでる人なんかいないと思うんで、そんなものが買えないみたいなのいちいち考えるのは違う。じゃあ何かっていうとね、僕が思うに金があっても手に入らないもの、野菜です。僕はね、野菜だと思いますね。何わけのわかんないこと言ってるんだと思うし、野菜なんかそこら辺で言ってると思う。僕一応ね、自分の食べるものについてある程度考えて、生活していこうと思ってるんですね。で、都市で、生活していると、まあ自分の食べるものをどこで手に入れるかということになった時に、まあ特に外で仕事なんかしているとですね、まあレストランとかね、それから、コンビニとかそういうところに行くわけじゃないですか。そういうところで食事をするっていうのはとても便利なことですので、まあ行くんですけど、行くとね、野菜がなかなか手に入らないんですよ。まあ特にコンビニで例えばサラダを食べるとするじゃないですか。で、まあサラダ売ってますよね、コンビニで。でもよく見ると、なんか表面にコーンが乗ってて、で、なんかこのぐらいの大きさの野菜サラダのパックだとすると、そのうちのこの部分ぐらいがキャベツの千切りで、その表面ぐらいにね、なんかこう野菜がこう彩りのためにこうパラパラと乗って、これでなんか野菜たっぷりみたいなこと。まあ野菜ですよ、確かにキャベツの千切り。で、絶対食べないより食べた方がいいと思うんですけど、キャベツの千切りをね、野菜だと称してなんか売っているものが、ね、あまりにも多すぎる。横浜国大の学食の時もそうだったんです。僕ね、大学の2年の時に、最長往復切符の旅というやつ。それからね、まあ、月の売り上げが、まあ、60万ぐらいになったのかな。で、結構お金持ちになったじゃんと。大学生で月60万金が入ってくるわけですから、いいなと思って、よっしゃ、俺は金持ちだと思って、で、学食で超、自分の健康に配慮して食事しようと思ったんですけど、結局ね、その時に食べるものがなんかほとんど一緒だったんですよね。ナスの揚げ浸しっていうのがあって、お豆腐とナスをなんか煮たのがあるんですよ。で、それからあとね、なんだっけな、なんか他にもう一個なんかその野菜の、なんか、人参かじゃがいもかなんか、火通してなんかあったような気がするんですけど、もうなんかいつもね、それを食べてるね。それなぜかというと、それ以外の野菜はもう全部キャベツの千切りだからなんですよ。で、だんだんね、僕も察してきたんですよ。で、ファミリーマートが大学の近くにあるんですけど、そこでも食べるものをいろいろ見たんですが、基本的にね、野菜は、もう、キャベツの千切りぐらいしかない。まあまあ、そうじゃない。なんか野菜が取れる、なんか2分の1日分の野菜が取れるポトフみたいなのね、ありますよ。で、あるんだけど、なんかちょっとしかないんですよ。それに対して、肉の、種類の豊富さと言ったらないと思いますね。もうなんか肉はもう、なんか、ホットミールみたいなのあるじゃないですか。で、あそこにもう肉関係のものが、もう焼き鳥が3種類とか、なんかそのチキンもなんか肉何種類もあって、さらになんか唐揚げとかね。いろいろあるんですよ。で、さらになんか弁当見て、もう弁当の中になんかこう、とんかつが入ってたり、カツ丼とか、なんかやっぱ唐揚げ弁当とか、まあ他にも何ですか、まあわかんないけど、まあ、いろいろ、まあ多分皆さんコンビニ想像しなくてわかると思うんですけど、肉はすごいいっぱいんだけど、野菜が手に入らない。で、これはね、なんでかというと、まあ僕の勝手な想像でなんですけど、世の中の人たちは、やっぱ野菜が高いので、野菜に対して高い金を払おうということをね、考えない。僕だってそうです。やっぱお金ない時ね、自分が大学1年とかで金がなかった時とかは、コンビニでなんか揚げ鶏とかそういうのを買って食べたりとか、焼き鳥食べたりとかしましたけど、コンビニのサラダとか高いから買って食べなかった。で、そういうの多分売れないから、だからね、意味がないのでコンビニも多分置かないんだと思うんですよ。で、結局生野菜を食べる機会がね、どんどん減ってしまうということなんですけども、
これがね、あの、お金持ちになっても、どうしようもないことだなと思いました。まあ、ただ、野菜の話だけがしたいんじゃないです。あの、自分がお金持ちになったら何でも手に入る。まあ、それは確かにね、その、取り寄せでなんか、例えばその、通販みたいなやつで、なんか自分の家に野菜が届くとかね。まあ、料理人を雇って、野菜をなんか自分の家になんか持ってこさせて、料理人に作らせりゃいい。まあ、そんぐらいする金実はあるんですよ。だから別に料理人に僕に作らせりゃいいんだけど、でも、それは、なんか不便じゃないですか。そんな別にわざわざなんていうの、家になんか料理人がついてくるのとかめんどくさいし、そんなことしなくても、なんか例えば家の横にコンビニがあったらね、そこで自分の食べるものを選んで食べたいわけです。で、お金ないときはちゃんと選べてると思ってたんだけど、金持って普通の食事をもっとちゃんと考えてしようと思ったら、それがいかに難しいことかというのを思い知らされた。そして自分の言いたいのはね、お金を持っていても周りの人がお金を持っていないということまでを変えられないということを言いたいんですよ。で、僕は自分の食べる食事がその自分の何ですか、健康を維持する上でバランスよく、すべての人が、自分のお金でそれをバランスよく組み立てることができる状態が、一番普通なのだと思ってるわけです。だから例えばなんか厚生労働省がね、一日なんかこれ生野菜で山盛り一杯分食べましょうとか、なんか350グラムかなんか忘れたけど何グラムか野菜食べましょうとか言ってるわけじゃないですか。で、その政府の、その機関が言ってる、省庁の言ってる通りのことを、誰もが、それを、無理なくすることができるって当たり前のことだと思うんだけど、まあ、できるようになってない。で、それは、みんながお金持ちではないからだと思うんですよ。で、みんながお金持ちじゃないということによる不便を、回避することはとても難しいという話がしたいんですね。いや、例えばね、他も、まあ、別の話でもいいんですけど、そういえば、ウーバーイーツがあるじゃないですか。で、ウーバーイーツの自転車やってる人って、まあ、東京とかに住んでる人だと、そのウーバーイーツ配達員を街歩いて見かけることがあると思うんですけど、まあ、もちろん全員が全員とは言わないですよ。ちゃんとやってる方が多分多いんだと思うんですけど、超危ない人も普通にいて、なんか携帯電話を見ながら、こうやって見ながらね、なんか逆走、まあ、普通道路っていうのは、一方通行の場所でない限りは、自動車がこう、後ろからこう追い越していくような感じで左側通行で行くわけじゃないですか。で、その道路に対して逆走自転車として走りながらスマートフォンを見てブワーッと行ったりとか、なんか赤信号でも全くブレーキかけないでブワーッと行くとかね、歩道でも猛スピードで突っ走っていくみたいな超危険なウーバーイーツ配達員がいるわけなんですよ。で、それはまあウーバーイーツというそのシステムが悪いといえばまあそうなのかもしれないんですが、まあ根本的にはそのウーバーイーツ配達員がいけないわけじゃないですか。でもなんでウーバーイーツ配達員はそんなことやってんのかっていうと、それ別にその人の性格がクソだからとかクズだからとかそういうところもあるかもしれないけど、もう根本的にはその人がそうした方がお金がいっぱいもらえるし、そうせざるを得ないからやってるわけでしょ。で、僕は、まあ、仮に自分がウーバーイーツやるとかなったとしても、ね、そんな危険なことしませんよ。ちゃんとなんか交差点って見通しの悪いところは止まるし、恐ろしくて逆走なんかできない。で、それは、そういう風なことをする余裕があるからね。まあ、僕がウーバーイーツやって別になんか時給換算で300円だろうが、時給1000円だろうが、別にクソ金があるんだから、そんなことどうだっていいわけじゃないですか。300円が1000円になっても、もう適当に安全な方がいいわっていうことに、ね、なるわけなんですけど、そうじゃない人がすごい世の中にいっぱいいて、で、その人たち、が、なんか安全な運転をしてくれるようになった方が僕はね、なんか嬉しいなと思うんですよね。じゃあそのウーバーイーツの人が、まあわかんないです。例えばその安全に、運転してくれるような給料が、例えばウーバーイーツの方から、まあ給料じゃないんだけど、業務委託なんだけど、そのウーバーイーツというその業態自体が、そういう人たちが安全運転してくれるように変わってくれる。そのためになんかちゃんとしたお金がそこに投入されるとかね。それからそもそもなんかそんなウーバーイーツみたいなことをやらなくても、みんながなんかもう落ち着いてしっかりとした暮らしができるような状態になってるとか。そして、私たちは道を安全に歩くことができる。逆向きになんか暴走してきたりとか、横断歩道でも何も見通しの悪い交差点も見ないで、猛スピードで通過していくような、危険なウーバーイーツ配達員に怯えなくても安全に暮らしていくことができる方がいいと思うんですけど、その道を落ち着いて安全に、歩いていくということは金を持っていてもそう簡単には手に入らないわけですよ。で、まあ、それはもちろん何でも言うように、ボディーガードを雇って、で、毒味みたいな感じでね、僕が歩いていくところの、なんかその10歩先をそのボディーガードに歩かせて、左右の安全とかを全部ボディーガードに確認させながら行くとかすれば、まあ、それは、まあ、解決できるかもしれないけど、そんなのは、不便じゃないですか。だし、楽しくないでしょ、やっぱり。で、そういうね、なんか、普通の暮らしがしたいんだけど、きちんとした、安全な普通の暮らしをするみたいなことがね、お金があってもね、できないんですよ。これはね、本当に、お金持ちになってみて分かることでした。だからね、何が言いたいかっていうと、まあ僕個人の感覚なんですけど、僕はね、
みんなになんか税金とかね、お金持ってる人がいっぱい払って、で、それがお金のない人の方に回るっていうのは別にいいことなんじゃないかなと思うんですね。なんかね、まあ、目の前になんか例えば、スーツさんそんなに言うんだったら僕にお金くださいよっていう人が多分いっぱい来ると思うんだけど、その、まあまあなんか来ることができるとしてね。で、その人に例えば僕が一人100万ずつ払ったりとかしても解決しないわけじゃないですか。そんな人地球上にいっぱいいるんだから。だから僕一人がなんかそんなことやってもしょうがないんで、僕が目の前の人になんかお金配ったり寄付したりっていうことはしませんけども、まあ、もうちょっとね、なんかそのみんな、お金持ってる人のお金が、お金のない人に行ってなんか安心できるような仕組みになった方がいいんじゃないのかなということはね、日々考えてます。まあ、ただそうすると、じゃあ例えばそのお金持ってる人としては、まあ、そんなことしたくないっていう人もいっぱいいるわけじゃないですか。で、そういう人がね、例えばそのお金持ちからいっぱい税金取るっていうふうにルール変えましたって、じゃあもうシンガポールに移住して日本にはお金払えませんのでとかいうふうになったりすると思うので、別に、なんていうんですか、そこは、うん、まあいいんですけど、そのなんていうの、ベーシックインカムっていうのかわかんないですけどね。うん、普通の落ち着いた暮らしができれば僕は十分だと思ってるし、そういう風な庶民的な暮らしの方が僕は楽しいと思うのに、お金があっても質の高い庶民的な暮らしができないということが一番言いたかったです。で、まあ、それをきっかけとして野菜というものをあげました。以上でございます。どうもありがとうございました。